ムライスにオムライスで、シフォンケーキつけてもらっていいですか？あ、シフォンケーキで。シフォンケーキで、はい。はい、で、ホットコーヒーを。ホットコーヒーです。はい、お待ちください。ありがとうございます。お待たせしました。ごゆっくりどうぞ。ありがとうございます。失礼します。はい、シフォンケーキとホットコーヒーです。はい、ありがとうございます。できるな。ありがとうございます。はい、1000円ちょっといただきましょう。ありがとうございました。
もパンってなくなったんですか？パンは完売。完売ですか。わかりました。ありがとうございます。